私の出発点がその自分を表現したいだったから器を作ろうっていう発想が最初からなかったし、私喋るのもあんまり得意じゃないから喋らなくてもこれなんか作ってると何か言いたいけど言葉にならない、なんかこうもやっとしたものはこう自分で作るとこう形になって目に見える形にするとなんとなく安心するっていうか、うん、そういうことがなんか表現したいっていうことなのかなと思います。最初は私はガラスがやりたいなと思って大学に入ったんだけれども、ガラス自体は魅力的だけど自分に合ってるかどうかもなんか大事だなと思って、で陶芸やった時に陶芸は少しずつ進めていけるし、土そのものに触りながら形を探っていけるっていうところが魅力的だなと思いました。陶芸やりたいじゃなくて自分を表現することをしたいっていうのが一番最初で、やっぱ土を使ってその自分を表現するようなそういう作品が作りたいなと思いました。一番最初にこの飛騨の作品を作り始めたのが大学生の時に、この自分と同じぐらいの年の人がこんなになんかこの土をすごいいろいろ探ってるのを見て、あ、私もなんかこういうふうにもっとこう自分らしいことをやらなくちゃっていうのを思って、で、まあ、自分で何ができるかなと思った時に、たまたまその土をこう板でグッと押して薄く伸ばした時の表情が、あ、すごいこれが綺麗だなと思って、でこれしかも その薄くなった土をこう何枚かこう集めると綺麗だなと、面白いなと思って、これで何か作品できないかなと思ったのが最初です。作品の色がモノトーンなのは形を見せたいとか、その自分のその造形を見せたいっていうのがあるので、あとはそのひだがあるから、そのひだに光が当たった時のこの光と影のその表情とかを見てもらいたいので、やっぱそれを見せるにはなんかいろんな赤とか緑とかいろんな色の他の要素はまあ省いて、モノトーンでシンプルに光と影を見せたり造形をシンプルに見てもらいたいなと思うからです。作品が生きてるみたいに自分の分身を作ってるみたいな感覚があるので、自分のその感情の動きとか胸の中でうごめいてるような、なんかそういうものを出したいっていうのがあるので、生きてる生き物を作ってるみたいな、なんかそういう感覚があるから、作品完成した後も焼いて干からびてこう死んじゃったって思うんじゃなくて、こう生命感のあるもの、躍動感のあるような形が作りたいなと思います。大変なところはひだを張ってる途中でこことここの流れをどうつなげようかなとか、この細い隙間この間どうやって貼ろうかなとか、そのピンセットとかでこうやって頑張ってこう突っ込みながらこう貼るんですけど、そこがなかなかすっごい時間かけて もう5、6時間かけても 3、4センチ四方しか進まないとか、そういう状態の時がこう何日もやっぱり1週間とか2週間とか続くので、 その時が一番ちょっと疲れる時です。陶芸やることでそのちっちゃい時にこれいいなって思ってたことがなんかすごいどんどん叶っていくから、それが嬉しいなと思います。あとそうやってその作品作ることでそのいいなって言ってくれてた人とつながったり、そのいろいろ新しい出会いがあるので、それも嬉しいかなと思います。陶芸ではここまでできるんだっていうのに気づいて、あ、自分らしい造形をもうちょっともっとこれからも年齢に応じてじゃないですけどやってきた経験に見合うようにこう成長していけたらなと思います。